ますよ。登れるんだ、顔。あー、おー、エリート？それ演歌？待って、ポツコンイブキに芸名変えたら多分何も仕事来ないですよ。お芝居ができそうな仕事来なそう。いや、ね、なんか芸人さんのコンビ名みたいになっちゃう。お笑いできそうですね、私。ポツコンイブキって名前になったら。いやー、今日もポツポツやっていきましょう。よし。いや、私お笑いの方じゃないんで。私一応役者をやっております。そんなこんなでみんなが慰めてくれてるうちに着きそうよ。これに、あー、スパイクヘッド、かわいいね。だけど役者さんだからいろんなね役ができるようになりたいんですよね。まあその年その年にできる役っていうのは限られてるし、お、さえずりの3つ、そう、その年その年でやれる役っていうのは限られてるだろうし、あと外見とかでもねやれる役ってどんどん変わってくるんですけど、その変化に対応できたらいつか自分も前に、役者として前に出れるチャンスが来るんじゃないのかなと思いながら今は生きてます。ドアコ役あったらやりたい。お、今来た人こんばんは。うん、交換しとこうか。うん、うん、城に行こうか。うん、ついに来ました。マッツーさんはもう一気にこれストーリー追っちゃったんですよね。確かにストーリー報酬うまうまですし、がっつりやっちゃってパッシブ取るのもある、ありかなとも思います。もっともっと先行ってんだ、きまるさん。石石、すごい広い、ここ。
キュラストーン、アラハギ色、アラハギ色もいらないかな。あ、そういえば5期便利ツールやってるのっていう話があるんですけど、やってます。今日ちょうどね、みんなで5期の大使で便利ツールの話してたんですよ。私は多分ドラクエ始めて1週間ぐらいで便利ツール始めましたね。魔物使い、私割と早く転職したじゃないですか。で、なんだろう、魔物使い、あ、なんだっけ、モンスター牧場、モンスター牧場があるから便利ツールはかなり使ってます。どこにしよっかな、デュフェ、あ、これかな、これがいいかも。はい、いや、課金は全然してない。夏けどね、全然100になんないですよ。あ、肉モンスターにあげてますね。あの肉美味しそうですよね。なんかがっつりした肉が今食べたい。肉かぶりつきてー。配信終わったら食べよう、肉。鶏肉ならある。でも鶏肉じゃないな、牛肉が食べたい私は。何、英語の肉とかそういうちょっとお高そうな肉はそんな食べたことないな。美味しいのかな、英語の肉、柔らかいのかな、食べてみたいな。ジョジョ園私行ったことないです。誰、お、ミシュアヤン、うん、ここにあるの、失った記憶。ミシュアかわいい、ミシュアかわいい、かわいい。だけどセラフィーの方が私好みかもしれない。あ、聞きたい、皆さんにセラフィー派かミシュア派か聞きたいです。アンケートっていいですか。際どい質問ですね、これは。よし、あ、リゼロッターは入れとくか。リゼ、リズ、そっか、ユージさんが大好きなんですもんね、リゼ、リゼロッターは。よし、出題します。でれん、あ、どっちが好きって、もう質問が違うよ。どれが好きですか、一番。1ミシュア、2セラフィー、3リゼロッタ。
いや、じゃあ、この中から選ぶとして、この中から選ぶとして、お、ここか、ありがとうございます。牛さん、おめえに食わせる肉はねえ。乳なら飲んでもいいぞって、牛乳なら飲んでいいの？そっか、この質問は結構大変そうだったか。みんな判断に苦しんでるようですね。うむうむ。あー、なんか眉毛っていう意見もある。眉毛もわかるなけど、じゃあそろそろ見てみましょうか。あと10秒。あ、なんか黄色くなってる。10 9 8 7 6 5 4 3 2 1、結果表示。あ、ちなみに私セラフィーが多いと思います。結果表示します。あ、やっぱセラフィーだ。おー、ゆうじさんの大好きなリゼロッタが 16.6% と一番少なくて、次ミシュアが 31.8、 セラフィーが 50.6 という過半数をね、抑えてる。これはすごい。リズ派意外と少ないな。もうちょっといるかなと思ったんですけど。そっかそっかそっか、なるほどね。え、なんでだろう、なんだろうな。セラフィー強いな。やっぱあの、なんだろう、天真爛漫な感じがやっぱみんな好きなのかな。あれ多分男心も女心もくすぐりますよね、あの可愛さって。で、まあリゼロッタは、まあなんだろう、ちょっとツンツンした人が好きな人が惚れるんじゃないですか。ミシアは綺麗めお姉さんが好きな人が多分票を入れたんだと思います、私は。まあ綺麗めお姉さん好きだ。あー、でも現実世界であったら誰が一番魅力的なんだろうか。綺麗めお姉さんいいですよね。あー、難しい。よし、じゃあアンケを取ったところでいきましょう。よしと。よし。おお、ゴージャスな音楽が鳴ってる。勇者の像？勇者。勇者か、これが。あ、そういえば夏にあるドラクエのミュージカルショーで、あれですよね、勇者役の人700人のオーディションから勝ち抜いたっていう方に決まりましたよね。すごいなぁ。
どなた？袋の位置が違う。あ、一緒。Yes. まあね、単純に考えられるのは双子であるということかな。血がつながってんじゃない？これ生き別れの兄弟だったんじゃないかな。2階にある王座の間に来てほしい。はい、皆さん成長しました。私、絨毯の上を歩けばいいんですよ。いや、絨毯の上歩けばたどり着くんだよね、王様のところに。そうよね、でしょでしょ、合ってるでしょ。絨毯が導いてくれるんさ、王様の部屋まで。で、だいたい緑のとこ入れば OK。 ほら、Now loading。 そうだよ、私が英雄だよ。亡き父、父は亡くなったのね。ドルワームだよ。あ、ドアチャカ大陸だよ。ガタラだよ。誰が悪者かな？絶対悪者いるぞ、この中に。悪者どれだ？
き。誰が怪しいか分かんないな、まだこれだけじゃ。東の塔の最上階の部屋は大王。東の塔は南の階段を上がった3階の奥だ。部屋の前の番塀には話を通しておくから、休みたくなったら寝室のベッドを使え。誰だろうな。あとこのストーリーでミシュアの謎は解けるのかな。ストーリーの途中で芋臭い女の子に変わっちゃった理由とかわかるかな。誰だろう、誰かな、犯人。いやちょっとまだ推理の材料がね。待って待って、なんか流れ的に、待って、コメントの流れが私が芋っぽいってなってる。正解だよ、芋っぽい。私は芋っぽいじゃない、芋臭いよぽいってか芋。多分ね、分かったよ。ミシュアの記憶の中に思い出させたくない記憶が絶対あるんだよ。あ、違う、思い出してほしくない記憶で敵が知りたい記憶があるのかな？ってなるとこのじいさん怪しいぞ。ミシアは多分ね、王室の子だったんだよ。
何かに邪魔されているような。いや、怪しいな、このじいさん。さてベッドに何かあるんじゃないのかな。いい部屋じゃないこれ。ふーん、エロ本か、エロ本あるのか。さっきの三つ編み、なんか三つ編みが入れ替わった時の子に似てる。三つ編みだけかな。
記憶に良い影響か。ひゅん、不意に鼻水が垂れてきそうになりました。ね、なんかイットに似てるね。なんか敬語役にとかっていうのもちょっとイットに似てるね。そうね、もう敬語は私だけでいいよ。よし、ちょうどいいじゃん。メタルーキー行こう。ねえ、キリいいじゃないか。あれだよね、もうルーラストーンゲッチュしたし、そんなに損なことはないぞ。あれ、出て出るの。パッシブ欲しい。どうしてもパッシブが欲しい。城出る頃には終わってたりしてて、まだまだ大丈夫ですよ。ほら、出れる、もうすぐ出れる。バトマスでいいんじゃないですかね、あげるの。バトマスあげちゃおうっと。パシブ大事。うん、ダメだった今。空が変な色してる。まず40以下です。40ぐらいに上がるかな。ここでも飛べないのかな。飛べる。あー、飛べない。あー、なるほど。むむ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 、なるほどね。今メタルーキーじゃなくてストーリーを進めなさいってことか。ムービー終わったら飛べるの？ああ、歩かせるためにルーラストーン使わせないのか。なるほどね。うん、じゃあいいや。いいよ、メタルーキーやめてこのままストーリー一直線する。メタル迷宮だってそろそろ溜まるし、いいもんね。グランゼドーラ領より南のロボス高地にあるゼドラ。
いくよん。このムービー終わったら OK。 でもね、私の気分がコロッコロのせいでね、ストーリー進めたくなっちゃった。なにこれ。なんかドラクエ10始めたばっかの時はストーリー読んでても、ストーリー読んでどこ行きなさいって言われてもすぐ忘れちゃってたんだけど、最近はなんかちゃんと頭に入ってくるようになりましたね。それは多分土地の名前をちょっとずつ覚え始めたからかな。ってことか。そうね、 RPG っていうのを全然今までやったことなかったから慣れてきたのかな。今のメタル武器関係ないんだ。うおー、運が良かったけど逃げられた。悔しい。ここじゃないか？あ、ここじゃないか。ドルボードの燃料すぐ切れるな。香水いっぱい持ってます今。でも全部タンスの中だな。メタルウッキー結構重要なんですけど、あれですよね、メタル迷宮と比べちゃうとどうしても美味しさを感じれなくなっちゃうんですよね。あー、ドルボの拡張クエもしたい。やりたいこといっぱいやー。香水使ってなんぼなの？使うタイミングとかいろいろ考えてたけど、え、なになになにこれ。あー、テンション上げたね。
よしと。わざとわざとちゃんとやった。作戦通り作戦通り。ゴールドフィンガーはテンションアップしたら使うとよくって、ロストアタックは怒ってる時に使うといいの。へっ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 。してきた。待って待って、私の言った発言ちょっと違うの？間違ってたの？待って待って、この子テンションおかしいなって。テンションおかしかったかな。こんなもんだよね、いつもこんなもんだよね、こんなもんよ。配信切れるかな、予約枠は。私ちょっとドレアを考え直さなきゃいけないので、多分23時半で終わるな。あー、試練のもんだ。誰かな相手は。おう、何、なんかアップしてるよ。あ、間違えた。うーん、ロストアタック。なってるの？どうしてどうして？あー、痛い。私だ。逃げられないな今の。でもゴーレムがなんか微妙にテンションアップしてるのが怖いから。あ、間違えた。ゴーレム、ゴーレム。下がっちゃった。いっか。うー、え、もう全くわからない。うん、敵の状態を見て打たないとゴールデンフィンガーは。そうね、 MP カツカツだ。
2体とも入れとこう。で、今アイスゴーレムがやばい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 、あ、間違えた、ちゃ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 、あーやばいやばい、はい、テンション高すぎだって、あれいけないいけない、どうしてどうして、よし、ミステリーピラーを倒したいな。わわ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 わさんも地味に下げてくれてる。アイスゴーレム、うん、いいか、サポがロス渡してくれるのか。おー、すごい、天使のマークがついてるよ。私かい、タゲ誰今、あ、何かしようとしてるな。タゲ私っぽい。お、ためたためた。よし、私だ。うん、まあしょうがない今のは。これは私だね今。私かな。何か考えてる。私じゃない。よし、力が溜まってる。阻止、オッケー。テンションが5だけか。5だけ上がっても怖いな。ロスアタックかな。あー、戻った。そうか、5だけ上がったらロスアタックでいいのか。一気に上がったらゴールドフィンが、あーっと、これはこちらですね。そういうこと、そういうこと。すごい MP 食うもん。これはロスアタ、ロスアタしちゃえ自分で。うん、しょうがないしょうがない。よし、やったね。すごい今戦った感じしました。くるん、ふう、オッケー。おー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 、あ、宝石なんてものがある。これは高値で売れるんじゃないかね。でもないみたい、宝箱。うん、行くよ。え、 600G？ うん、微妙。宝石ってそんな安かったっけか。
概念が違うみたい。うん？これはもう、どこに向かえばいいんだこれ。そっかそっか、巣だ。戦って忘れちゃった。ふ、あ、あ、今いいこと聞いた。見ててくださいよ。ふん、9、一気に9。みんな知ってました？これ。ほら。知ってた。いいね、地味に便利。こういうのすごい好きです。当たり前でしょ。待って、みんな知らなかったとか革命とかみんな棒読みになってるよ。まあ、いっか。すね。そうだよ、試練のものをやっただけで私まだ竜に会ってない。まったくまったく。なんか、ぬか床スライム、動き方がね、不思議。強いんだ。やめとこうっと。動き方不思議だよこれ。ぬか床スライム。強い強い。逃げよう。あ、逃げるが勝ち。はぐれスライムと、あと、あ、なんか緑色で、何スライムだったっけあれ、はぐれスライム、あ、はぐれスライムか、はぐれスライムと変わらないんだけど、形も動きもなんかすごい異様に見えちゃう。あ、バブルスライムだ。すごい異様に見えるんだよね。なんか色かな、色かな、なんかすごい可愛い顔して、これどこに向かってるかわかんないの。なんか怖いじゃん。何しようとしてるか読めないから怖いんだ多分私。ああ笑ってる笑ってる。怖い怖い。どこ進みたいかわかんないもん。怖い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 。おお。
え、じゃあちょっと、でも見破りたいから、あ、でも怖いな。プクリプは可愛いよ。プクリプとは違うよ。この移動の仕方が怖いんだな、多分私。そう、マデュライト今安いから取れなくても、まあ、まあまあしょうがない。さっきあんなにいっぱいザクザクお宝もらったからね。ついた。これは取れないけど見とこう。マデュライト、うわー、あ、思い出の鈴もらえるわ。ちょっと一回鼻をしっかり。じゃあ行きますよ。30分で終わるかな。ん？音聞こえてた？え、音聞こえてた？やばいやばい。あ、聞こえてなかったじゃん。いるな。かっこいいね、姫様。